藤谷蓮次郎です。記憶旅行と題しました。当チャンネルご覧いただいてありがとうございます。今日も私の大好きなアーティストの1曲ご紹介いたしますので、最後まで5分以内で終わりますので、最後までゆったりした気持ちでお付き合いいただけるとありがたいです。よろしくお願いいたします。その上でですね、その曲いいなと私も思うよとか、そのアーティスト私も好きだという方はチャンネル登録、またいいねの方もよろしくお願いいたします。そうしていただくと私励まされますので、私にとって励みになりますのでよろしくお願いします。なお、このアーティストの今日ご紹介する曲に関しては概要欄、説明欄の方に、そのリンクを貼っておきますので、聞いたことのないという方、あるいは聞いたけど忘れちゃったという方、それからもう一回聞いてみようというこのアーティストのファンの方は、ぜひともそのリンクの方でその曲を聴いていただけると私としては大変嬉しく思います。よろしくお願いいたします。それでは参ります。先だって5月10日かな、こちらで名古屋のライブハウスでライブをされました、私の最も敬愛するアーティストの一人、伊藤銀次さん。伊藤銀次さんのこの間のライブでもオープニングナンバーになってました。最近はかなりライブの前の方で歌われる曲のようなんですが、こちらです。2人のグルービーラブ、伊藤銀次氏の2人のグルービーラブ、アルバムマジックタイムの1曲目です。2017年に出たアルバムですね。こちらの1曲目、詩曲編曲すべて銀次さんご本人がなさっています。曲としてはメロディーラインは主に2つかな、 A メロと B メロみたいに分かれているだけなのかな。したがって非常にシンプルです。でそれも、繰り返されていて、銀次さんらしい穏やかな閉じた心に差す光、君の笑顔がその明かりを光を与えてくれたんだよみたいなところで、このグルービーはそのグルーヴ感ですね、こんな感じの愛で、その繰り返しがもう誰も止められないとかいろんなこと言いますが、歌詞だけ見るともうちょっと過激な感じに聞こえるかもしれませんが、非常に聞きやすいポップソングです。今度いつか時間があったらやってみたいと思うんですが、銀次さんの詩って、比較的ね、ワクワクとかウキウキが伊藤銀次の詩の中心点だみたいなことを、他の人に指摘されたんだと前おっしゃってたように思うんですが、ゴツッとした、何かこうブルーなところとかブルース的なというか、こうマイナスの感情を触れるよりも、どちらかというと、ハッピーな、基本的にハッピーな方に行く歌が多いような気がするんですが、今回のグルービーラブもそうで、大人の男性が歌う曲だけれども非常に強く、暴力的というか、エネルギッシュなんだけれども、その暴力的な感じ、あるいはこうパワーがこう全体をなぎ倒していくという感じではなくて、もっとマイルドで優しい感じ、ただご本人はマイルドで優しいところが僕のだけが僕の本質じゃないよって前におっしゃった、私お話ししている時におっしゃったこともあるように思いますが、この辺の2人のグルービーラブは特にチャーミングで、本当にチャーミングな仕上がりです。どちらかというと彼女と会うまではなんとか閉ざされた関係性というか、世界が閉ざされていたのが彼女と会うことで世界が開いたんだと歌っている歌、君が素敵だと思うことを僕も素敵だと思うよとかね、そういうハッピーな関係性が歌われている歌です。曲としての外側の話をすると、中心として考えたいというか、伊藤銀次ファンの方と、あるいはそれ以外のポップファンの方々にも、共有したいのは、2017年ってことは大滝詠一以後ですね、大滝さんが亡くなった後のアルバムです。それまで銀次さん、しばらく、ソロキャリアを止めてた時もあって、で復活した後では、ご自身のギターで歌ってスタンドアローンの活動もされていたわけですが、その後でそのオリジナルアルバムとして久しぶりに出したのがこちらで、大滝詠一以降の伊藤銀次が何を作ったかってことがこちらで、あとその後レインボーチェイサーも出てきますが、マジックタイム、レインボーチェイサーってあたり、このあたり聞くことによって、銀次さんが大滝さんとか、いろんな仲間たちもだんだんいなくなっているわけですけども、彼の音楽仲間がいなくなっていくところで何を作っていくかということを問いながらやっているという感じは、私は非常に興味深く思います。それがこういうハッピーソングであるというところが彼の魅力だなというふうに感じております。ぜひ聴いてみてください。概要欄にリンクを貼っておきますので、2人のグルービーラブお聴きください。
今日は最後までご覧いただいてありがとうございました。伊藤銀次さんも私ちょこちょこ取り上げてもこれからも取り上げてまいりますので、ぜひともよろしくお願いいたします。ぜひともチャンネル登録といいねの方もよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。